はいさい、金ちゃんです。今日はキッチン、シンクの黒ずみや水垢を再生研磨できれいにピカピカにしてみました。どうですか、この輝き。ピカピカですね。どれぐらい輝いているかというのをお見せするために、ちょっとシンクに飲み物を置いてみます。ドーン。見てください。特茶がめっちゃ綺麗に映ってます。誰だ笑ってんのは。どれぐらいですね、水のキレが良くなったかっていうのを証明するためにお水を流してみたいと思います。蛇口をひねるとお水が出てきます。どうですか、この水の滑り。素晴らしいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。5000円ありがとうございます。こちらの素晴らしいシンク再生研磨サービスは、お掃除本舗那覇小禄店グループ会社の株式会社マラブの方で行っております。よろしくお願いします。